ルターの夕の祈り。私の天の父よ、あなたの愛する御子イエス・キリストによって今日一日慈しみ深く私をお守りくださいましたことを感謝します。私が犯してしまったすべての罪を許し、この夜もあなたの恵みのうちに私をお守りくださいますようお祈りします。あなたの御手のうちに心と体と私のすべてをお委ねします。あなたの聖なる天使が私と共にあって、悪い者の力から私が守られますように。アーメン。